とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日はモッドを入れております。ナイトメアモッドですね。難易度が爆上がりするモッドなんですけども、今日はナイトメアモッドのボスと戦っていきたいと思います。とりあえず、今日は、一番弱いところ、ここかな？大釜。大釜にまず、挑んでみたいと思います。そして、次回は別のところ。次に強いの。まあまあ、ここら辺かな？うん、この辺に行きたいと思います。まあ、とりあえず、大釜、やってみましょう。使うのは、これ。ソーブレードですね。いけるかな？それでは、大釜来ました。行きましょう。もちろん、釣り竿を使いますね。いけるか、いきます。ドラ使ってこの速度が7400万でこれとはなかなか厳しいぞ。危ねえ、さあ倒したんだけど、倒したんだけども、若干こういう感じになっちゃいましたね。とりあえず倒しましょう。はい、まあまあ大釜はいけるね。うん。炎が出たとしても、ボスが生きてれば、死ぬことはないね。うん。回復するんで。はい。ということで、今日は、ナイトメアモッドの、大釜、倒してみました。大釜は余裕だったね。いける。では、次は、レッドストーンの怪物、もしくは、名もなき者、そのあたり、倒してみようと思います。それも多分、まだ、いける感じだろうね。はい。ということで、またやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。